皆さんこんにちは、メタルヘリックスのラーグです。こんにちは、メタルヘリックスのイクミです。ですね、じゃあ今回、まあ自分で司会を進行してて言うのもあれだけど、まあ俺の話をさせていただこうかなっていうことで、はい、じゃあまずラーグの話から。うん、そうだな、ギターをね始める前、もともとギター出発じゃなかったんですよね。そう、もともとはね、あのバイオリンやってたの、5年ぐらい、でクラシックばっかりでロックとか全然やってなかったんですよ。でバイオリンをね、その中学ぐらいまでやってて、高校ぐらいまでやってたのかな。結構長くやってたの。まあ、そうだね、小学校から高校までの小6ぐらいからやったのかな。じゃあ5、6年。そうそう、5、6年、5年ぐらいかな、やったんですけどね。で、中学からでも音楽の趣味ってだんだんね、ロックになっていくわけですよ。ああ、まあね。クラシックも好きだけど、やっぱりロックやりたいと。はい。バイオリンでロックってさ、まあまあ今でこそね、いっぱい使われてますけど、まあ、やっぱりロックって言ったら、やっぱりビートの激しいやつでしょ。はい、そうなるね。で、当時はパンクロックとか好きだったから、ギターも好きだったんだけど、当時弦楽器はもうバイオリン、まだね、バイオリンやろうっていう意思があって、弦楽器はバイオリンやってるし、やっぱり打楽器やりたいなっていうことで、ドラムやってたんですよね。意外に。そう、ドラムもね、パンクばっかりやってたね。で、高校時代に、その、パンクロックとかをライブでね、よくあるやつですよ。青春のあれですよ。ああ、なんか臭いバンド的な感じの。うん、青臭いパンクロックやってたわけですよ。はい、それはオリジナルのやつ。あのね、それで、高校は、そう、コピーでやってたの。コピー、うん。ラモーンズとか、はい、あの、そういう、なんつうの、古めのパンクロックをコピーでやって、でも、高校の時に、その、高校の終わり、高3ぐらいかな、うん、あの、外でもね、その地元の人が、バンドやりたいっつって、はい、なんか、ドラムお前叩いてくれっつってさ、うん、あ、そう、言い忘れてたわ。この話行く前に、そう、学校の話で、そう、ドラムをやったっていうのもあるんですけど、まあメインはでもボーカルが多かった。ボーカルです、ね、そう、ボーカル、バンド組むぞってなった時に最初にやったの、実はボーカルなんですよね。マジで意外だ、そう。そう、これも意外なんですよ。バイオリンまだやってますよ。バイオリンまだやってるんだけど、ボーカルとドラムをやってた。うん、でドラムは学校ではあんまりやってなかったんだよね。たまに叩くぐらいで。どっちかっていうと、まあこれから話すんですけど、ドラムは外でバンド組むことになって、そっちでやってた。ああ、外バンドやってた。そう。でも学校はボーカル。うん、メイン。まあパンクとかアニソンとか多かったですけど、ね。はい。で、その、それで地元の友達がバンド組むから、なんかドラムやってくれよっていう、うん。それでドラムもっとちゃんと勉強して、勉強っていう勉強もしないんですけど、その、ちょっと始めてみたんですよね。はい。で、ドラマとしてちょっとやってたんですよ。あの、オリジナルの曲を、パンクロックの曲を作って、やるっていう。そう。作曲はその頃からやってたんですね。高校ぐらいから、高3ぐらいから、パンクロックで。ドラムやってて、そこなんで。ライブはあんまできてなかったんですけどね。曲作って、スタジオで合わせて、まあ、たまにやれればライブやってみたいな。そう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 、そんな感じですね。で、まあ映像は出しませんけどね、その今の。あ、映像ある?ある、あるけど、許可がね、その、なんか言ってくると思うから、前のメンバーがさ。それはバンド内で楽しむ感じです。そう。で、なんだっけな。それでそのやっぱドラムずっとやってると、うん、あのもっとやりたくなってくるんですよ。あ、ロックの世界を、まあまあ、確かにね。で友達からギターお前弾けよってずっと言われてたの。ずっとギターはなんで弾けよって言われてたの。いやお前はギター間に合うって言われてたんですよ。そういうなんかよくわからない理由、ね、よくわからない理由で、でもバイオリンやってるしもういいかなみたいな。ギターはねって思ってたんだけど、だんだん俺もね、言われてるとその気になるの。で、その外版のドラム叩いてる方の、もう一人のギタリストの人が、うん、あの、ギター教えてやるよ、みたいな。言われて、でね、
そのちょうどタイミング良かったんですよね。その頃ロックばっかり聴いてたんだけど、うん、高校生の頃にそのメタリカ初めて知ったんですよね。その動画、いろいろ動画見て、見あさってて、うん、90年代のあのシアトルの伝説のライブですけど、うん、メタリカの。それでマスター・オブ・パペッツとか見て、うわ、ギター、このリフ聴きてーって思って、はい、ギターボーカルやりてーって思って、でも受験生だから、ギター買ってガンガン練習するわけにもいかない。勉強がね、あるから。それで、とりあえず勉強しなきゃ。でもやっぱギターが弾きたい。で、その友達が、友達なのか、なんかね、覚えてないんだけど、その友達からもらったのか、家にあったのかわかんないけど、うん、ガットギターがあって。ガットギター？そう、古い、おもちゃ、ちっちゃいやつね、おもちゃみたいなやつ。あれでね、なんかハードロックとか、その、ガットギターですよ。そう。だから、すごい硬い弦でずっとやってたの。もう音出さないけどさ、もうずっとこれよりもね、硬い音っていうかさ、アコースティックな音でさ、やってたの。やってたんですよ。ガットギターで。だから、もう手は痛いし、めちゃくちゃでも疲れるしさ、ダウンピッキングもさ、慣れてないからさ、硬くて、で、ウェイトトレーニングだっつって。だから、ギターで上手くなるときの最初の入り口は俺、ウェイトトレーニングだったっつって。筋トレ。だから、体でかくなっちゃったんだけど。筋トレはその頃からやってたの？その前からずっとやってたの？いや、その頃ぐらいから。いや、スポーツはでも昔からやってたんですけど、スポーツは普通にやってたけど、ちゃんと、メタル筋が必要だなって思ったのはその頃だった。メタル筋ね。そう。で、でも受験生の時に、それ、なんかやっぱ弾いちゃってたから、その頃からちょっと練習し、という練習はしてたの。アコースティックで。だから、第一志望落ちちゃって、大学の。そう。でも、一応大学は受かった。だからそれを機に、もう一発目にすぐね、エクスプローラー買ったんですよ。ああ、留学というか、合格を機に買ったみたいな。そう、合格を機に、親に 何万か貸してくれって言って、うん、で、エクスプローラー、すぐもうこれくださいって言って、島村楽器で。で、その日にもう、アンプから何から何まで全部揃えてさ、必要なもの必要なもの全部揃えて、エフェクターも全部買って、全部じゃない、エフェクターは一個。ボスの安いエフェクターを買って、なんだっけな、メタルコアだったかな、買って、もうドンシャリやりたくてさ、ドンシャリの音で。やっぱメタリカだしね。そうそう。そういうのね、やって、すぐメタリカ弾き始めた。で、大学行って、本格的にバンドやるってなった時に、ギターボーカルずっとやってたんですよ。あ、そこでもボーカルやってたんだ。そこでもまだずっとボーカルやってた。その頃からもうドラム叩かなくなっちゃって、バイオリンももうすでにやめたの。やめた。高校のギターを手にし、なんかね、ドラムを叩き始めてギターをやる頃にはもうバイオリンはやってないですね。あ、なるほど。もうそっちもロックとかばっかだから。だから、でもギターでもね、そのメタルばっかってよりはやっぱり、その買ってからもずっとパンクとか多かったです。ああ、じゃあ今までやってきたやつをギターでもやってるみたいな。そうそうそう、だから、ボーカルとかドラムでやってたことを、そのギターボーカルでもやりたいからっつって、だからラモンズがすごい好きで、すごい簡単、ラモンズでピンボーカルでやるもんなんだけど、なんか遊びでよくやってたな。もうこんなんばっかで、パワーコードでクソ簡単だから。そうだからラモンズもそうだしさ、メタリカもそうだけど、ダウンピッキングじゃん。そうだね。だからもうダウンピッキングばっかりだから、ひたすら当時はもうリズムマンとしてソロなんか弾かないずっともうバッティングで刻むみたいな、ずっと刻むだけだ、もうずっともうこんなんだよ、だからもうずっとも もうこんなんばっか、意外だね今のスタイルを考えると。そう、なんで今のスタイルになったかっていうと、やっぱり、ちょっとね、なんていうか、ロックの歴史としてはちょっと違う
横見すれてるゲーム音楽ですね、やっぱり。ゲーム音楽、うん、あのファルコムとかイース、はいはいはい、イースとかの、まあ、東宝とかもそうなんですけど、うん、主にやっぱりイースかな。イースの曲を聴いて、俺の仕事の、あの上司に当たる人がすごいね、はい、あのそういうのが好きな人で、でそれで聴かせてもらって、まあ元々イングウェイとかも好きだったんですけど、はい、すげえイングウェイみたいだなって思ったんだけど、やっぱその中にもすごい日本人が好きなメロディーがすごい含まれてて、はい、そう、それちゃんと弾けるかわかんないけど、伸びねえな音が。こういう感じで、うん、まあ結構ずっと なんていうかすごい日本人が好きじゃん、こういうメロディーって、うん、こういうのがすごい臭いやつ、ね、そう臭いやつ、臭いですね、そうなんか臭いやつが好きで、ね、それでもうねやっぱメロディー最強ってなっちゃったんですよ、うん、まあもともとリッチブラックモアとかああいうのも好きだったんですけど、聞くのはね別にいいかなって思って、ああいうクラシックのネオクラ系のさ、あリングウェイとかリッチーとかすごい好きだったけど、はい、でもイース聞いて臭いメロディーすごい弾きたくなっちゃって、あのまあ知ってる人は知ってるけどね、その寺前さんっていう有名なギタリストとか、まあ、デメトリっていうね東方アレンジにも活躍してるけど、イースでもやっぱその人の奏法がすごい好きで、まあ機材とか全然違うけど、メロディー、臭いメロディーでいかに感情を出すか、だからマーティー・フリードマンとかもすっごい好きですね、はい、あの拳の効いたビブラートがさ、はい、すごいじゃないですか、もうすごいビブラートとか拳がすごいしっかり乗ったやつがすごい好きなんですよ、うん、いかに感情を出すか、そこでギタリストラーグのなんか根本というかさ、結構確立しましたね。このスタイルだ。そうそう。それで、その、今に至るっていう。なるほど。だから作曲の時もすごい楽なんだよね。そのリズム、ドラムやってたから。ああ、そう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 。拍の感じとか、そパンクも好きだから、やっぱ、シンプルなビートが好きなんで。そっから作って。そう、そっから土台を作って、あの、行動とか決めて、最後にメロディーをいかに臭く乗っけるかとか。いかに美しいメロディーとか感情的なメロディーをいかに乗っけるか、うん、だからすごその辺は今までやってきてよかったなと思いましたね。あ今のバンド活動に全部生かされてるなという、ね、そうそうそう、ボーカルもさあのシャウトの部分とか、うん、昔はパンテラみたいななんか曲のボーカルとかよくやってて、ああいう感じのボーカルのスタイルだったんですよ、うん、高校時代はパンクだけど、大学時代、俺がギターを手にした時も、たまにピンボやってたんですよ。あ、ピンで？ピンでやってたんですよ。ボーカル。その時も、本当パンテラ、なんか、本当、なんか、フィルみたいな。ああいう歌い方、あの、スリップノットとか。はい、ああいう感じの、シャウト中心とか、まあ、あんな歌唱力はないですけどね。そういう系の、うん、そういう系の曲をよけてた。そうだからコーラスでも役立つし。ああ、そうですね。そうそうそう。今に生かせていいかなっていう感じですね。なるほど。まあそんな感じですわ。はい。ありがとうございます。まあだから、よろしくお願いしますってことで。こういうギタリストでした。こういうギタリストです。こういうギタリストでした。です。ラーグです。よろしくお願いします。バッテリーがなくなった。嘘。うん。ワイヤレスがなくなったバッテリー。これいっかこれで。
そうだ、昨日5時間スタジオ入ったからだ。充電ずっと使ってたから。充電してないんだ、これ。あ、